メンタルを鍛えることっていうのはでも難しいですよね。鍛えるものじゃないって思うというか、いろんなネガティブなことが出てくるんですよね。やっぱり結果が出なかったりしたら、どんどん悪い方向に行きます。それをいかに受け流すかっていうそのスキルの部分なんで、技術だと思うんですよ。いろんなことが出てくることに対して、いかにその話を聞かないか。自分の声として聞いてるけど、お前もうダメなんじゃないか。それは自分の声だと僕は思わないようにします。変な悪い人が自分の声を見せて自分に言ってきてるだけで、それは関係ない。とにかく今に集中するっていうのが一番大事なので、未来のこと考えない、過去のこと考えない。今ここに集中するっていうのが、メンタルをみんな鍛える、強くするっていうのは多分そこだと思うんです。無になるに近いと思うんです。振り回されないということが一番全然、もう周りのことは気にしない。自分がどういう人間かっていうのをちゃんと理解するのが先だし、どういう価値があるかっていうのを自分でまず理解するのが大事だし、自分が打てなくてもどうでも全く変わらないんです。そこに気づくと、すごいメンタル落ち着くと思うんですね。